はい、こんにちは。今日はセミナー3日目になります。それで、今日2回目のクラスです。3回目の5級から黒目の方のクラスです。1回目がパンチ、2回目がキック。今日はですね、最後にそのテイクダウン、組み崩し技をテーマにですね、今まで練習したパンチとキックを使った後のテイクダウン、もしくは、相手が仕掛けた技に対して崩し技で対応するという形で、紹介していこうかなと思います。意外と崩し技結構外国の方が好きなんですね。うまいんですよ。そういううまさをですね、なんとか何人も見る練習ができるようにずっと研究してきたんですけども、ご自身も考えているその今のダブルケージの崩し技ですね。両手を使って投げると反則になるので、なるだけ一瞬にして相手を片手で崩して、人さんでそこに投げているということで投げてます。ほとんど僕の崩しは膝掛けが多いです。投げるというよりも上と下を使って膝をかけ上下を、倒すという感じが多いですね。上下を同時にその崩すことによって相手のバランスが保たれないように投げる技じゃないので勘違いすることも多いですけど、投げ技じゃないですね。空手の技ですから相手を崩したことによって有利に立つことで、その後に相手に対して崩したことをしっかりと点数打撃ポイントにいってというやり方をしています。そういうところを見てくれれば面白い取り組みになります。
パンチング、フィス、パンチドロップ。